263。改札を出るので駅の端まで行きますよ。改札を出て右、ウォーターズ竹芝に向かいます。正面のビルがウォーターズ竹芝タワー棟です。この辺りも開発が進み変わりましたね。タワー棟です。タワー棟2階から見た眺め、向こうに見える建物がシアター棟です。タワー棟3階に来ました。シンガポールシーフードリパブリックとは、シンガポールの名店4ブランドが集結し、リパブリック、共和国として上陸したレストラン、生きたまま空輸されるマットクラブが有名。こちら竹芝店のほか、3店舗を展開している。これがランチメニュー。なんだかすごいの見つけた。シンガポールアフタヌーンティー。なんだか楽しそうで美味しそうですね。ドリンクはジャスミンティーにしました。シンガポール料理楽しみです。確か一番下から食べるんですよね。なかなか綺麗です。こちらはファーストディッシュのサーモンと豆乳クリームのサンド、コーンのソースです。一番手前がカヤジャムだね。チリクラブも頼みました。 L サイズ8000円弱。僕の記憶では多分初体験。蒸しパンも合わせて楽しみます。いよいよチリクラブです。エプロンつけて準備万端。なかなか大きいですね。食べ応えありそう。取り分けます。蒸しパンはタレにつけていただきます。
ごちそうさまでした。いいんじゃない？あれれ？もう終わっちゃうの？チャンネル登録よろしくね。 SNS のフォローもよろしくね。できれば動画の拡散もしてくれたら嬉しいな。でも見てくれてありがとう。じゃんけん始まるよ。じゃんけんチョキ。ご主人様、明日はどこへ行きますか？